こんにちは、韓国在住のほろ酔い主婦です。今日は9000ウォン、約900円で食べれる韓国のお得なランチを食べに来ました。このお店はチェーン店でインチョンを中心にソウル、キョンギ道にも支店があります。ランチは土日祝日関係なく11時半から3時までです。定食は2人分から注文できます。韓国風肉じゃがみたいに鶏肉とじゃがいもを赤くピリ辛に煮たタッポックンタンという料理を注文しました。鶏に火が通った状態で出てくるのでグツグツしてきたら食べていいそうです。定食には胚芽の和え物、ドトリムといわれるどんぐり寒天、白い白菜キムチ、玉ねぎの醤油漬け、それからマカロニサラダ。韓国の代表的な家庭料理なんですが、居酒屋のおつまみとしても人気のメニューなんですよ。今日はいつものチョンチョロン。乾杯。この最初の一口が何とも言えない幸せを感じるんですよね。これで一人900円はコスパいいんじゃないですか。これもお酒のつまみの定番メニューなんですが、 2,3 人前サイズが2万ウォンから3万ウォンくらい、2000円から3000円くらいはします。鶏肉とネギや玉ねぎやじゃがいもなどの野菜、具材もゴロゴロ入ってます。テーブルに運ばれてきてからそんなに煮込んでないけど、鶏肉にしっかりスープの味が染み込んでます。赤いけどヒリヒリの辛さじゃなく程よくスパイシー。これはこれはお酒が進んじゃう味。どんぐりのでんぷんを固めたもの、寒天みたいな食感でお醤油やコチュジャンなどの薬味と一緒に食べます。スーパーや食堂のものはどんぐり成分があまり入ってないので本当に寒天みたいなんですが、お姑さんが作る 100% どんぐりのでんぷんで作ったものはすごく濃厚で、少し苦味もあって食感も若干違って栄養満点なんです。胚貝という赤貝の一種で、とても栄養価が豊富な貝なんだそうです。茹でた胚貝にヤンニョンソースがたっぷりかかってます。これもそんなに辛くないけど少ししょっぱいので、ご飯と一緒にいただきます。海の香りが口に広がります。ホクホクのじゃがいもも最高です。日本の肉じゃがのようにお店や家庭によって味付けが様々なタッポックンタン。このお店の味は甘さが控えめだから私好みで美味しいです。それから同じような韓国料理にタットリタンってあるじゃないですか。見た目も材料も作り方もほぼ同じなのに、いや同じなのに何が違うのか調べてみたんですが、結局は同じ料理だけど呼び方が違うだけなんだそうです。タットリタンの鶏が日本語で、韓国語と日本語が合わさったものらしいです。そこで韓国バージョンの名前に作り変えたのがタッポックンタン。家庭料理でもあるんですが、意外と難しい料理なんですよね。私は毎回味が違っちゃうんです。タッポックンタンはこのお店を利用することにします。
本当に美味しかった、ごちそうさまでした。他にもお得なランチメニューがあって、スケトウダラの生干し定食やハイガイのビビンバも美味しそうです。帰りにスーパーに寄ったらいろいろなものが安くなっていて、今日のつまみは牡蠣のチヂミとムール貝のスープにします。失敗のない韓国料理のつまみを紹介します。よかったらもう少しだけお付き合いください。去年の12月に撮ったものなのでちょっと時間が経ってます。かなり安く材料をゲットして有機です。ムール貝は下処理してきれいに洗ったら、お水を入れて青唐辛子、長ネギ、ニンニクを入れてグツグツ煮込めば出来上がり。牡蠣は下処理して水気を取ったら、卵、刻みネギ、ニンニクを混ぜた中に胡椒も入れます。小麦粉をまぶした牡蠣を卵に通してフライパンで焼くだけ。両方とも下処理がちょっと面倒ですが、特に味付けはしていません。牡蠣の旨味たっぷりでこのままでも美味しいんですが、物足りなかったらポン酢と一緒に食べると美味しいです。スープもムール貝から美味しい出汁が出るのでこのまんまでも美味しいんですが、お好みで塩や出汁だを入れて味を整えてください。懐かしいものを出してみました。古いからちょっと当時の勢いがないですね。こんなにちょっとずつゆっくり出るんでしたっけ。4倍速でようやくこの速度です。簡単で失敗のない韓国料理のおつまみ、よかったら活用してみてください。今日も最後まで視聴いただきありがとうございました。